次は神奈川新町です。神奈川新町の次は京急東神奈川に停まります。新町です。この電車は神奈川新町を出ますと、京急東神奈川、横浜、日の出町、井戸ヶ谷、武明寺、上大岡の順に停まります。途中通過をいたします。神奈川、戸部、小金町、南大田へおいでのお客様は、左側1番線停車中、12時4分発の普通浦賀行きをご利用ください。この電車のこの先、井戸ヶ谷で前を走ります普通浦賀行きに連絡。上岡で後から参ります快速三崎口行きの待ち合わせをいたします。まもなく京急東神奈川、京急東神奈川です。京急東神奈川の次は横浜に停まります。途中の神奈川へおいでのお客様は12時5分発普通浦賀行きをご利用ください。
します。ご乗車ありがとうございました。横浜に到着です。お手回りにお忘れ物のないようご注意ください。We will soon arrive at Yokohama. Passengers changing to the JR lines, the Tokyo Line, the Sotetsu Line, the Yokohama Municipal Subway Line, and the Minato Mirai Line. Please transfer at this station.